おはようございます。節約お姉さん、おゆいです。私は節約生活をしている25歳一人暮らし会社員です。投資産は800万達成しました。暮らしに役立つお金の情報や節約術を発信しています。はい、ということで今日は老後貧乏、老後破綻で人生苦しむ人の特徴7選を紹介していこうと思います。今日本で高齢者の貧困化が進んで、生活がね困難になってる人がめちゃくちゃ増えてます。これは大きな社会問題だと思います。年収150万円以下の高齢者世帯は約 23.5% です。これに加えて生活保護を受けている高齢者もいるので、だいたい高齢者の4世帯に1世帯が貧困家庭であることが現状です。おじいちゃんおばあちゃんが住んでる家4つ数えたら1世帯は生活難に陥ってるって、ちょっとなんか怖いですね。これらの高齢者の貧困世帯は貯金をしてきたのでしょうか、それとも何もしてこなかったのでしょうか。それはね、聞いてみないとよくわかりません。でもこの中にはきっと老後のお金なんとかなると思っていた人は少なからずいると思います。しかし現実はそうではなかったんですよね。お金って自然に得られるものじゃないので、自分で働くか収入を得て考えて行動することでお金を使って幸せを得たり、貯蓄して安心感を得たり、豊かな生活を送ることができます。しかし少子高齢化が進んでいて、独身一人暮らしの人が増えていて、さらに物価も上昇している現状から考えると、老後貧乏に陥る可能性はね、誰にでもあります。50歳ぐらいから人生のセカンドステージと言われていて、人生100年と言われている世の中、人生の約半分が苦しい思いをして、そして目を閉じる時まで苦しい生活するのって誰もが嫌ですよね。私もなるべく避けたいところです。なので今日は視聴者の皆さんが老後貧乏、老後破綻にならないために、老後生活難に陥る人の特徴と、そうならないための対策を紹介します。今貯金している人も油断せず見てもらいたい動画です。ぜひね、参考にして自分の今後の生活や習慣の見直しにしてもらえればと思います。老後貧乏、老後破綻で苦しむ人の特徴、1つ目が生活水準が同じままな人です。定年を迎えて退職すると大金少なかれ、収入が減りますよね。それでも退職前と同じ生活水準で暮らしていれば赤字が出るのは当然ですよね。もともと節約生活してる人はいいと思いますが、仕事現役バリバリの時に、豪遊する生活をしている人は、退職してから大きく収入が減って支出が退職前の時のそのままだったら、生活にね困る可能性があります。で、今は医療の発達から日本は健康寿命伸びて60歳でも、本当に60歳っていう元気なお年寄りたくさんいますよね。で、まだ働きたいから定年後再雇用制度を利用する人多いんじゃないでしょうか。実はね、この定年後再雇用制度を利用する場合は注意が必要です。この制度を利用したら定年後も働き続けられるんですけど、正社員から契約社員とかアルバイトとかに契約変更になることがほとんどです。なんで収入が大きく減るから、定年を迎えてもね、まだ働くから大丈夫と油断して、以前のままの生活をしていると普通に赤字になっちゃいます。なんでね、気をつけてください。二つ目は家族や親戚と仲が悪い人です。老後貧乏になる人は家族や親戚との助けがないっていうね特徴もあるみたいです。自分がおじいちゃんおばあちゃんになった時を皆さん想像してみてください。きっともう今より随分体の老化をね感じると思います。重いもの持てなくなったり、お米5キロ持つのもね、私今でもちょっとね重いなって感じるんですけど、あと考える能力も鈍くなりますよね。私今25歳ですけど、YouTube 自分で個性案書いて撮影して編集してってやってますね。で、私おばあちゃんになっても YouTuber としてやっていこうと思ってて、その時にね80歳ぐらいになった時に、構成案考えるのができないとか、集中力がなくなったり、もうできないってすぐ疲れたり、編集するときに老眼で目が見えないとかもあると思うんですよね。他にも年取ったら物忘れが激しくなると思います。
物をどこに置いたか忘れた、銀行通帳どこにあるか忘れた、証券口座のログインパスワード、ユーザー ID 忘れたとかね、もういっぱいあると思います。今これらって難なく普通にできてるがために、できなくなる未来を想像しづらいから怖いですよね。まあ今例えば20代の人と80代の人比べたら、頭と体のパフォーマンスは圧倒的に20代の人の方がいいし、年取っていくとともに人って老化していくので、まあ、人間誰しも、今より体力能力はだんだん衰えていくものです。まあ、悲しいんですけど、それが人間ですもんね。で、まあ、そのおじいちゃんおばあちゃんになった時、まあ、その時に困った時に助けてくれる人って、まあ、大体家族が多いと思います。まあ、友達でもいいかもしれないけど、もし自分一人暮らしで友達が結婚してたらなかなか難しいですよね。なので家族はね、まあ、距離が近すぎて一緒にいすぎて嫌なこといっぱいあるかもしれないけれど、パートナー、家族や親戚とはね、仲良くしておいた方がいいですね。まあ、家族や親戚から経済的な援助を受けられる人は老後生活を安定させることができると感じます。3つ目が人間関係が乏しい人です。これは友達増やしましょうとか人脈増やしましょうってね、言ってるわけではないです。自分のことを理解してくれて心からこの人といて楽しいなって思う人が何人かいればいいとね、私は思います。で、人間関係が乏しい人がなぜ老後に貧しくなるかっていうと、認知症ってあるじゃないですか。まあ、物忘れが激しくなったり、料理ができなくなったり、同じ質問何回もしたりね、まあ、なるべく認知症にならずに老後楽しみたいと思うのが、まあ、みんな感じるとこですよね。でも現実、日本で今65歳以上の5人に1人が認知症患者らしいです。今は亡き私のおばあちゃんも認知症でした。認知症になる原因の一つとして、人との関わりが少ないことが挙げられます。他人と話をすることで、それだけでも脳を使うので脳の活性化につながるんですよ。子供も巣立って退職してっていう年齢だと大体60歳くらいだと思うんですけど、まあその時に会社のコミュニティもなくなって地域のイベントにも参加しないとかなったら、まあ、人と関わる機会、まあ、少なくなりますよね。なので今気軽におしゃべりできる友人や知り合いを大切にしたり、まあ、これからね作ればきっと老後も楽しく暮らせると思います。4つ目は一人を楽しめない人です。まあ、さっき言った人間関係が乏しいの逆になるんですけど、一人時間を楽しめない人も、これもまた老後貧乏になっちゃう人の特徴です。まあ、親世代の方は、子供が巣立って家を出てなんか寂しいとか、夫婦で住んでる方、パートナーと住んでる方は年取って90歳くらいになって、まあ、同時に息を引き取れたらいいんですけど、まあ、なかなかそうはいかないですよね。だいたいどっちかが先に亡くなって一人暮らしとか、まあ、子供と一緒に住む人が多いと思うんですけど、まあ、その時にね、まあ、ずっと寂しいとか、一人で何したらいいかわからないってなってしまったら、まあ、心の貧乏になっちゃいます。そうやって、わぁ一人になっちゃったってマイナス思考になるんじゃなくて、子育て中にはできなかったことやろうとか、一人の時間ができたから新しいこと始めてエンジョイしようとか、プラス思考に考えると老後も楽しめると思います。5つ目は体を大切にしない人です。病気になったらお金めっちゃかかるから、健康に関する支出はケチらないこと大事って、まあ、いろんなとこでねよく聞くので、私のチャンネルを普段から見てくださってる方はみんなね、健康を大切にされてる方多いと思います。若い時はカップ麺とかコンビニ弁当を食べたところで、まあ、すぐにはね体に影響出ないんですよ。次の日体調悪くなったりとか、そういうことってあんまないと思うんですけど、まあ、カップ麺もね、たまにはいいと思うんですけど、まあ、それが毎日習慣になっちゃったら老後に絶対ガタが来ます。まあ、体を大事にしないと、具体的にどういうことで老後貧乏になるかというと、まず健康を損なうので病気になりますよね。なので働ける期間が短くなって収入が減少します。で、寝たきりとか認知症になったら介護が必要になります。家族が見てくれたらいいんですけど、離れて暮らしてたらそうはいかないですよね。介護施設は利用料だったりホームヘルパーの費用など、まあ、高額なね費用がかかります。
そして病気になったら全然楽しくないですよね。何もかもが楽しめない。なので今若いから何食べてもそれがエネルギーになるし、あんま体に変化起こらないけれど、将来なるべく今の自分のパフォーマンスを維持できるよう、今から自炊を習慣化したり、バランスのいい食生活をとるように癖をつけときましょう。6つ目は退職金、年金を当てにする人です。こういう将来老後にもらえるお金に期待するのはめちゃくちゃ危険です。退職金は大企業と中小企業で大きく異なるんですけど、全体平均は約2000万円で、大企業では約2500万円、中小企業では約1100万円と言われています。でも職種や勤めてる会社やその人自身の功績にもよって、まあ、退職金ってね、まあ、決まりますし、退職金の計算方法って、まあ、会社によって異なるので一概には言えないです。なので仮に退職金2000万円だとしましょう。で、老後の生活費は場所や生活水準、人によって異なるんですけど、一般的には年間200万から300万程度と言われてます。なので単純計算すると退職金だけでは10年程度しかね、生活できません。まあ、例えば60歳で定年退職して、まあ、その時貯金がほとんどなかったら、まあ、退職金と年金だけのお金で、まあ、年間200万円で暮らせますかっていうことです。老後は残りの人生楽しむためにいろんなとこに旅行したいって思ってる人多くいると思うけど、毎月旅行に行くのであれば年間200万では収まらない可能性大ですね。まあ、そして、まあ、企業の業績が悪化すると退職金の減額も考えられますね。まあ、なので、まあ、大体平均2000万円だけど、もしかしたら20年後30年後はもっと少なくなってる可能性がありますね。まあ、さらにインフレリスクも考えられます。まあ、物価が上昇すると退職金の価値が下がってしまいますね。まあ、なので退職金はあんまり当てにできないです。ある意味今まで頑張りましたねのプレゼント的な感じで思っておいた方がいいと思います。じゃあ年金の方はどうかっていうと、年金は貯金のように自分で積み立てたお金を将来高齢者になった自分が受け取る制度だと思ってる人多いんですけど、まあ、全然ね、違くて、年金は今の働いてる人たちが払ってる保険料がそのまま今の高齢者の年金に使われてるっていうね、仕組みなので、まあ、世代間の仕送り方式なんですよ。なのでどうなるかっていうと、今私25歳ですけど、私が65歳になった時に、まあ、退職しますってなって年金受け取ろうってなった時に40年後ですね、まあ、その時に果たして仕送りしてくれる若者世代っていると思いますか？私はね、ほとんどいないと思います。なぜなら今でこそ日本って少子高齢化めちゃくちゃ進んでますよね。結婚する人も少なくなってるし、まあ、子供を産む人も少なくなってます。年金ゼロのことはないかもだけど、このね、年金の仕送り方式が変わらない限り、高齢者増えてるのに子供は少なくなってるから、まあ、確実に将来支給される額は今より少なくなると思います。なので退職金、年金あまり期待せずに自分でコツコツ貯金するのが確実でいいと思います。最後7つ目は日本円だけ持つことです。最近めちゃくちゃ円安っていろんなとこで言われてますよね。あと昔に比べてめちゃくちゃ物価高くなってないですか？例えば外食行った時とかに、これ前500円で食べたのにちょっと値上げして、550円になったとかね。昔ミスドのポンデリングがさ100円で買えたのに今150円だよね。全商品100円セールあったのになくなっちゃったよね。私3ヶ月前ぐらいにミスド行った時に、まあ、全部がもうめちゃくちゃ高くなっててびっくりした。まあ、そのくらい値上げしないとやっていけないんですよね。まあ、材料費や光熱費その他もろもろも高くなってるんで、まあ、なので極端な話、10年前銀行に100円貯金してるとして、今2024年、まあ、そのお金で、ポンデリング買おうとしても買えないんですよ今。で10年前は買えたけど今は買えないってことは自分の資産が減ってるんですよ、貯金してるのにね。なので日本円以外でも資産を持っていくのが無難です。私は新NISAで毎月投資信託買ってます。多数の銘柄に分散投資する金融商品なので、まあ、一個一個ね自分でこれにしようかなってね選ばなくていいんで楽です。
で、投資ね、やったことない人怖いよね。うん、私もね、NISA 始めるのに、まあ2年ぐらい、1年半ぐらい考えたんだよね。まあ考えすぎやでっていうね。その怖いって思う感覚って、まあ普通ないよね。まあ日本の学校が世界に比べて金融教育がね、遅れてるのもあるし、あとね、やっぱり自分がコツコツ貯金してきたものを使うのが怖かったし、損する可能性があるって、まあぶっちゃけ怖いじゃないですか。なんで私はね、投資始める前にめちゃくちゃいろんな人の、まあ、投資系の動画、発信してる方の動画見て勉強して自分の中に落とし込んで、まあ、納得して始めました。よくわからないまま始めたらミスる可能性もあるし怖いと思うんで、これから始める人はとにかくいろんな投資系 YouTuber のね動画見てから投資始めることをおすすめします。資産を分散してね、自分の大切な貯蓄を守っていきましょう。はい、ということで今日の動画はこの辺で終わります。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。ではまた次の動画で会いましょう。バイビー。